ったね、ネズミさんたちが。区長様に対する口の利き方が魔力を失い無一文で生き倒れていたお前たちを拾ってやったのは誰だと思っているんだ。友情と努力と勝利を読む手を止めさせてまで僕に見せたい頭があるのかい？何をしているの？その生き物は。桑原さんたらとんだ買いかぶりもいいとこですね。全くレベルの低い戦いです。我が名はアポリア。私はネジラス。来ましたね。お前たちがはびこるところには必ず俺が現れる。俺の名はプレイメーカー。二頭号はグーグー、二頭号のつく日。俺は銀河鋼銀河。これを。次の一撃で全ては終わり。新たなる未来が始まるのだ。飛行士マシニクルの攻撃。ザ・キューブ・オブ・ディスペア。
まるのだ。飛行神マシニクルの攻撃、ザ・キューブ・オブ・ディスペア。ヒュレム砲発射。